お腹すいた？ご飯食べる？ご飯食べる？ああ、食べる。よーし、元気になってきた。お尻。他の。お、いいね。8度5分。ご飯食べる？よしよし。お腹すいた。はいはい。じゃあご飯食べよう。準備するからちょっと待ってて。はい。はい、こっちこっち。あ、ご飯。しろ。ご飯だよ、ご飯。食べよう。はい。はい。どうした？ご飯。はい、いいよ。はい。食べる？こっち来て。どうぞ。すぐだからすぐ。40度か。40度。ちょっと熱が上がってきちゃったね。どうしたの？呼んだ？よいしょ。どうした？なんで？
病院行きましょう。食べてる？結構したのに。全部したのか。結構中に染み込んでる。あ、そうしちゃったか。あと一歩間に合わなかっこれは上がった方がいい。ほら、見て。た。あら。ありゃりゃ。ごめんね。はい。来るか。おいで。おいでおいで。おいで。どうした？お腹すいた？ご飯？近いよ。何ですか？何ですか？どうした？ご飯食べる？違う？ご飯食べる？そういうわけじゃない？動きな。おいで。おいで。違うのか。なんで？ご飯食べんの？うん。